それでは、本日最後のセッションとなりますが、国連世界食糧計画拠出金についての議論に移りたいと思います。まずは担当部局より事業の概要についてご説明いたします。外務省緊急人道支援課、出石課長、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。それでは、国連世界食糧計画 WFP の概要についてご説明をさせていただきます。WFP は1961年設立、1963年に活動を開始した国連では最大規模の人道支援機関でございます。2021年には約1億2820万人に対し、約440万トンの食料を配布する等の支援を実施しております。2020年にはノーベル平和賞を受賞しておりまして、また2021年から22年の直近2年間にわたり、国際機関評価で A プラスという高い評価を得ております。主な活動はスライドの左下の4点でございまして、紛争や自然災害等の影響により食料不安に直面する人々への緊急食料支援が重要な活動でございます。加えて、中長期視点に立った開発支援のほか、特別オペレーションとして国連人道支援航空サービスを運営し、人道支援機関全体の人員および物資の輸送も行っております。次お願いします。本グラフは世界の飢餓人口の推移を示しております。右側に書かれました、紛争、気候変動、新型コロナ、食料価格の高騰、これら4つの要因によりまして、2021年には飢餓人口は最大で8億2800万人に達しており、WFP の活動の必要性も高まっています。組織体制でございますけれども、事務局長の下に5名の副事務局長ポストが置かれ、組織運営の健全性や改善を担保するため、事務局長への直接の報告権限を有する監査、監視室、独立評価室、オンブズマン、倫理室といった機関が設置されております。また、右側、我が国を含む36カ国で構成される執行理事会が、最高意思決定機関でありまして、この場を通じて、運営方針や支援計画等に加盟国の意向が反映される仕組みとなっております。我が国の WFP への貢献としては、今回のレビューの対象であります拠出金を通じた貢献に加えまして、二国間支援が困難な地域における無償資金協力案件のパートナーとしても連携をしております。近年の食料危機の深刻化を受けて、我が国の拠出額は増額傾向、2022年には第7位のドナー国となっております。WFP への拠出を通じた政策目標でございますが、スライドの中ほどに記載の通り、我が国が重点外交政策として推進している人間の安全保障の実現、持続可能な開発目標の達成などが挙げられます。また、先般の広島サミットの首脳コミュニケにおきましても、食料安全保障危機の影響を受ける脆弱の国や地域への食料、栄養関連分野の支援を G7 として継続する旨、こちらを明記しております。当初予算からの拠出は WFP のコアファンドに充当されておりまして、令和4年度の拠出額は5.4億円でございます。執行理事会で承認された年次報告によりますと、2021年には前年比で11%増となる1億2800万人に支援を提供すると、コロナ禍においても優れた案件実施能力を示したと評価されております。補正予算からの拠出は個別の案件にイヤーマークされまして、在外公館が案件の実施状況をフォローして案件終了後に成果を確認いたしております。ここでは一例としてアフガニスタンおよびヨルダンにおける案件の概要および成果を記載しておりますのでご参照ください。コア拠出とイヤーマーク拠出ともに、拠出金の適切な執行を担保すべく、PDCA サイクルに基づき事業が実施されております。それぞれのプロセスについては記載の通りでございまして、時間の関係上割愛をさせていただきます。先方には、日本の顔が見える支援となるよう要請をしております。支援物資等には日章旗が添付されているほか、日本国内向けにもですね、SNS やイベント等を通じて、積極的な広報が実施されております。政府は、法人職員の増加を重視しております。左下のグラフ、青い線の通り、WFP の法人職員数は増加傾向にありまして、法人職員数は拠出率を上回っております。一方で、オレンジの線、法人幹部職員数が伸び悩んでいる点は課題であると、認識をしております。最後になりますけれども、WFP は日本事務所を有しておりまして、1996年の開設以来、国内外での広報活動、
日本企業や JICA など各種団体との協力関係の構築、強化、さらには日本政府との連絡、不調整、こういったものに寄与しておるところでございます。簡単でございますが、以上でございます。技術課長、ありがとうございました。それでは次に、本案件を選定いたしました理由及び想定される主な論点についてご説明いたします。まず、選定理由ですけれども、自然災害や紛争等により、深刻な食料不安にある人々の食料安全保障の改善を図る。まあ、これがですね、この拠出金の主な目的でございますが、この点は、人間の安全保障を外交の柱の一つと位置づける、まあ、日本、我が国にとって、まあ、食料不安に直面する人々の生命及び尊厳を守る上で極めて重要である考えておりまして、公開点検を行うことは有意義であるというふうに考えております。その上で、想定される論点でございますけれども、我が国が WFP に対して拠出することの政策的な意義、またこれまでに日本が行った支援によりどのような効果が見られているかといった点が挙げられるかと思います。それでは、質疑に移りたいと思います。ご質問、ご意見ございましたら挙手をお願いいたします。早速では中谷先生から挙手をいただいてますので、中谷先生お願いいたします。ありがとうございます。WFP においては、この法人職員の比率が我が国の拠出比率を上回っていると。これ、我が国が関与している国際機関の中では、かなり珍しいんだろうと思うんですけれど、我が国の、まあ、国際食料問題への関心が高いということを目に見える形で示すという意味もあって、私個人は非常にポジティブに評価したいと思います。で、そう申し上げた上で2点お聞きしたいんですが、1つはその WFP は重要な任務を行っているにもかかわらず、国内においては、例えばユニセフと比べて知名度は高くないのかなと思います。で、WFP の、まあ、日本事務所は横浜にあるということで、同じく横浜に、前にこの行政事業レベルで確か取り上げたことがある ITTO ですね、国際熱帯木材機関の本部、それから先ほど出てきました JICA の、海外移住資料館。で、こういった横浜にある機関が相互に協力して、例えばその、修学旅行生を積極的に受け入れるとか、あるいは、まあ、スタンプラリーみたいなものを開催するとか、まあ、そういった工夫がなされてもいいのかなと個人的には思っておりますが、このあたりについて何かお考えあれば教えていただければと思います。それからもう一つは、この農水省が主導して策定しましたASEAN プラス3の、緊急米備蓄、APTA という緊急時の食料融通のスキームがあります。で、これはまあ、ASEAN 諸国における、まあ、食料危機に対応する、まあ、重要な日本としての貢献になっていると私は思ってますけれど、で、この経験も WFP には相当程度生かされるかもしれないなと思っておりますが、すでにもういろいろな検討されているのかもしれないですけれど、そのあたりのことについても合わせて教えていただければと思います。以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。知名度という点でいきますと、まあ、やはり日本国内においては、ユニセフですとか、UNHCR といった機関が、まあ、やはりビジビリティが多いかなというところは、私自身感じておりますけれども、WFP に関しましても、AC、公共広告機構を使ってですね、テレビ広告を出したりとか、あとは、タレントさんを使っていろいろな広報活動をしたり、いろいろな活動はしておりまして、まあ、私どもとしましては、その大きなところに次ぐぐらいの、広報活動はやっているのではないかなと、思っておるところでございます。日本事務所もいろいろ SNS ですとか発信とか、通じまして、いろんな取り組みをしておりますので、引き続きそういった努力はこう後押ししていきたいと思いますし、先生からご指摘をいただいた、まさにその他の修学旅行ですとか、スタンプラリーですとか、そういった JICA とかとの連携ですね、そういったことについてもちょっと今後考えていければなと思うところでございます。また、ASEAN プラス3の APTA につきましては、これはそれぞれの国で連携の上で、食料の不安が生じたときにお互いにこう備蓄米を融通し合うという、そういう仕組みであると、認識をしております。世界の食料安全保障の状況をですね、改善するために、こう我が国としてはいろいろな手段をこう組み合わせながら、対応していきたいと思っておりまして、そのような中できちんと WFP との連携についても考えていきたいと思っております。なお、ここ1、2年の、まあ、WFP の傾向といたしましては、やはり飢餓レベルが高い、中東ですとかアフリカ、
の支援がメインになっておりまして、まあ、アジアはその次ぐらいに来るような形になっておりますけれども、どういった形でその最も良い食料安全保障の向上に対する支援ができるかということは、普段に検討していきたいと考えております。以上です。ありがとうございます。それでは次に金子先生お願いいたします。一点質問させていただきます。今の先生の質問にも関連しますけれども、まあ、職員数はそれなりに確保できているもとで、まあ、幹部職員の方が少ないという、まあ、それについても働きかけを強めていくというような旨が、レビューシートにも書かれておりますが、まあ、その幹部職員が少ないところというのは、まあ、そもそもいろいろこう、ジョブを、のポジションがあって、そこを満たすだけの、まあ、学位とか、職務経験がを満たす人が日本人として少ないというところが、まあ、問題なのか、それとも、まあ、そういったことを満たしている人はいるけれども、なかなか、難しいのか。まあ、その、幹部職員の比率が低い理由によって、この働きかけの仕方も異なってくるかとは思うんですが、まあ、具体的にその少ない理由と、その働きかけをするというふうに書いてあるんですけれども、まあ、具体的にどのような働きかけをするのかという点について、一度ご教示いただければと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。やはり国際機関はこうピラミッド型の組織になっておりまして、どうしても現在その P5 と呼ばれるような、クラスから、さらにその上の幹部クラス、D クラスというところに、上がるところで、なかなか日本人の職員の方々にとっては、簡単ではない状況が、生じておるのかなというところでございます。特に我々の支援、その人事支援という意味では、その国際機関に対しましては、その D クラス、の幹部職員の数をぜひ増やしていきたいんだということを伝えるようにしておりまして、時と場合に応じて、もちろん実名とかを挙げつつですね、大使館代表部からの働きかけですとか、さらには政策協議のようなものを実施するときには、政務レベルからの働きかけのようなものも交えまして、いろいろな形で訴えを行っているというところでございます。ただ、まあ、どうしてもですね、国際機関、いろいろ私も直接お話を聞く機会ありますけれども、なかなかその上に上がっていくにつれてですね、どうしてもこう、まあ、いろいろな要素で、難しいところがありまして、まあ、必ずしも毎回、一流のポストを射止められるわけではないと、私自身聞いていて非常に競争が激しいなと思うところもございます。で、そのような中で、まあ、WFP のみならず、他の機関に移ったりする、そういうことも考えながら皆さんキャリアパスを形成していると。そういうことだと理解しております。いずれにせよ引き続ききっちりと人事支援の方はやっていきたいと、そのように考えております。以上です。会計課の方から一言復言いたしますと、まさに先生の問題意識は我々も強く思っているところでして、二つのアプローチがあると思っています。まずそもそも国際機関を志す、まあ、日本人の数を増やす。そういう意味で言うと JPO みたいな、組織を通じてですね、若い人にどんどん国際機関にチャレンジしていただく。そうすることによって、まあ、その将来幹部になり得る母数をとにかく増やしていくということが一つ。あともう一つは、その実際に国際機関のこの幹部レベルのですね、ポストを狙うような方に対して、まあ、さまざまなキャパビルというかですね、もさせていただいてます。もう簡単なところで言いますと、この面接の指導を行ったりですとか、あと、まあ、どういった形でですね、応募書類を書いたら効果的かとか、まあ、そういったことについてですね、専門家から助言を受ける機会をですね、潜在的な幹部職員の方に受けていただくというようなこともですね、斡旋しておりますので、まあ、そういった形で母数を増やす、あとは、まあ、幹部候補生の質を上げると、両面でですね、取り組みを外務省としても行っているところです。それでは次に伊藤先生お願いいたします。はい、ご説明ありがとうございました。この食料計画に関する拠出金、まあ、外国庁の必要性という点から、それから、まあ、国際関係における重要性という点について拠出を拡大していくこと、なおその現状に関して異論を申し述べるものではございませんけれども、まあ、予算の、まあ、の推移ですとか、それから成果の確認方法について、いくつか質問を交えたコメントを申し上げたいと思います。まず、4ページにあります、拠出額の推移ですけれども、これを見ますと、まあ、その当初のコア予算というのがものすごく、コア拠出予算というのがまあ非常に低額で、ほとんどがその年々の状況に応じた、いわゆる2国間のイヤーマークの拠出、そして、他国間の、無償資金協力をがまあ予算の大半であると。でもこれはその予見可能性がないという点では、
こういう形になるのは仕方ないその部分もあるかもしれませんけれども、やはり当初と最終的な額が大きくずれることからですね、もう少し予見可能性というか、その推定額という意味で、工夫をするべき余地はないのかと、その時々の、ある意味、場当たり的に拠出を決定するのではなくて、もう少しこの世界情勢を見渡すと、今後はこういう方面への拡充すべきではないかといったような、戦略的な予算計画が求められるのではないかというふうにも考えておりますが、ちょっと質問なんですが、この拠出率というのは、この左側の棒グラフの額をその全体で割ったのが拠出率ということなんですか、それともコアの部分だけが最初に入れます。全体。これは全体でございなるほど。わかりました。で、この WFP 拠出額、一番多いのがアメリカで40%近く拠出をしていてですね、結局どういう支援を行うかっていうことについての、その WFP 側のその判断が、結局、日本にも影響し得る。平たく言うとアメリカがどういう食料支援を行うべきかということが強くこの WFP の計画にも反映されうるものかと思いますけれども、そういったことを通じて、今後どのような支援が必要なのかということに対して、もう少し国民に分かりやすく見通せるようなものを示すことが良いのではないかというふうに考えました。それから、それとにも関係しますけれども、9ページ目にあります、PDCA サイクルにございます。いわゆるコア拠出のに関してはですね、その WFP の事業報告全体を見通し評価することで、先ほども A プラスの評価ということでしたけれども、A プラスの事業であれば、問題なく資金を拠出できるということで判断しているというふうに伺いました。で、もう一方はイヤーマークですね。イヤーマークはその案件ごとであるということ、それから特にその日本が実施責任を持ち得るものであるということから、結局、物が届いたのか、どのように支援がアウトカムとして成功したのかということに関する、やはり情報公開がもう少しあるべきではないかと思いました。ちょっと探したんですけれども、ちょっとうまくフォーカス的にそのイヤーマーク拠出した事例が成功例に終了したというようなことの、フォーカス的な報告書がないように見受けられましたので、もしあれば、私の、落ち度なんですけれども、今後も分かりやすく、つまりイヤーマークの拠出額もかなり多くなっておりますので、コアよりも、だいぶ予算という点では何十倍もありますから、こちらをきちんとチェックできる情報公開なければ、やはり、いくらコア拠出で、WFP だから安心だみたいなことを言っていたとしても、なかなか難しいのではないかというふうに思いました。以上です。はい、ありがとうございます。1点目のその当初予算と補正予算との関係につきましてはですね、当初予算につきましては、その現在の厳しい財政状況の中、どうしても外務省、さらには私の課の予算額にこう限りがありますため、大きな増額がなかなか難しいという状況になっております。そのような中で、補正予算につきましては、その当初の、当初予算の編成段階ではなかなか予見をすることが難しい、紛争や自然災害、そういったものが発生した際に、必要性に応じて、資金を要求していると、このような事情になっております。2点目の、アメリカ等々の関係でございますが、確かにアメリカが代々、拠出では第1位の地位におりまして、事務局長も、おおむねアメリカ人が最近は就任しておるというような形になっています。そのような中で日本は、現行の拠出率を確保することによりまして、先ほど資料にもありました執行理事会ですね、あちらの座席を恒常的に占めることができるという状況にあります。ですので、そのような場で、他の、理事会国、もちろんアメリカをはじめとする各国、いろいろ連携をしながら、最も良い、食料支援の方法について検討を行っているということでございます。その際には、その国際社会の潮流ですね、どういった支援が最適なのかというような議論、さらにはその日本の強み、そういったことも踏まえながら、しかるべく考えていきたいと思っておりますし、また情報の発信についてもご指摘踏まえて留意していきたいと考えております。3点目の PDCA でございますけれども、イヤーマーク案件に関しましては、案件が実施される国のその我が方の大使館がですね、WFP 事務所と日頃から緊密に連携を取りつつ、実施状況を管理しているということになります。
で、多くの大使館が、その現地の WFP 事務所と連携をいたしまして、ビジビリティを高める取り組みですね。式典を開催する、プレスリリースを発出する、さらには SNS 等での発信を行う、そういったようなことも、行っております。さらに、案件が完了した段階におきましては、大使館と WFP 事務所で、連絡を取り、大使館から案件の成果を確認して、さらにそれを WFP からの所管とともに外務本省に提出、そして日本側で適切な実施が行われたかについて確認をすると、こういったプロセスを踏んでおります。情報公開云々という点につきましては、ちょっとご指摘の点も受け止めて、何ができるか考えていきたいと、このように思っております。以上です。ありがとうございます。では次に宮本先生、お願いいたします。はい、ありがとうございます。こちらに WFP を通じた日本の政策目標として、日本の国際的なプレゼンスの維持向上を目指すとあります。で、一方、資料の10ページ見ますと、日本支援のビジビリティの向上に向けた取り組みとありますので、このビジビリティの向上というのは、このプレゼンスの維持向上を目指すことの一つの取り組みかなとも理解しております。で、政策目標自体全く異議、異論もないんで、ないし、日本支援のビジビリティの向上っていうのが、そのプレゼンス向上に向けての一つの取り組みということを前提とした質問として、やはり政策目標を立てた以上は、やっぱり何かしらの活動実績、指標が必要かなと思うんですけども、その中でこの日本支援のビジビリティの向上に向けた取り組みの活動実績、当初見込みと活動実績をアウトプット指標とする余地はないかどうかっていうところを一つお伺いしたいなというところです。はい、それからあともう1点、WFP のビジビリティということで、私なんかよくこう駅で募金活動してるのを見ることがあって、で、その活動が今回のこの事業とどう結びつくのかなというのは、一つちょっと関心のあったところなんですけども、このことについては、その街でよく募金活動している団体は、あくまでも民間の団体で、外務省とは直接関係ないというふうな形で、理解しました。で、それはそれでいいんですけども、その中で、ただその民間団体に対しては、日本のその WFP の日本事務所は拠出金を出していますと。で、ただその拠出金は日本政府からの拠出金を財源としているものではないっていうことも、ちょっと事前にお伺いしたんですけども、そのこと自体は特にいいんですけど、少なくともそういったこう民間団体の状況についてとか、日本事務所の状況なんかについては、もう少し事前に外務省としても把握しておくべきだったのではないかなというのは、ちょっと印象を受けたんですけども、そのことについてもいかがでしょうか。はい、以上2点です。はい、ありがとうございます。プレゼンスと申しますのは、国際社会に対するプレゼンスという意味では、広くドナー国全体、さらには非ドナー国全体に対するその日本の地位を、しかるべく占めるという趣旨がございましょうし、またビジビリティという観点でいきますと、その我が国の、納税者ですね、拠出の源となる納税者の皆さん、さらにはその支援の対象国における具体的な対象者の皆さんに対してきちんと、これが日本の支援だということが分かるようにするという、その2つの意味で、ビジビリティという用語と、ちょっと分かりにくい言葉ですが、プレゼンスという言葉と、2つあるのかなと、思っております。で、日照金の添付とは、基本的には、その、正常とかの問題がない限りはですね、よほどのことがない限り、やるということにしておりますので、これを、政策目標についてすると、何パーセントという数字が出て、それがこう、年々どう変わっていくのかというところに関しまして、すいません。ちょっと私、今、数字を持ち合わせていないので、ちょっと何とも申し上げられないんですが、いずれにいたしましても、その、ビジビリティの確保というのは、非常に我々としても、理解をしておりまして、どちらかというと、国際機関からすると非常に口を酸っぱくして日本からは言われると思われているぐらいではないかなと思いますので、引き続きちゃんとしかるべくやっていきたいと考えております。また2点目の募金活動に関しましては、募金は WFP がそのものがやっているということではございませんで、NPO 法人として日本の中で設立されている日 WFP 協会というところが実施をしております。なので、従いまして、その WFP 協会のこの日頃の活動につきましては、私ども直接こうタッチするようなことはしておりませんけれども、もちろん日本からのそのお金のこの流れという意味でですね、日本政府のみならず、
な、まあ、いわゆる動力の拡大みたいな話も言われますけど、日本におきましては、その非常に民間セクターも、積極的に、こういった活動に参画していて、その例として WFP 協会は非常に多くのお金を集めてくれていると。いうことに関しましては、日本政府からもその WFP 側に、そのいろいろな機会を通じて、伝えて、まあ、全体として、日本の社会全体として、WFP の活動に貢献しているんですと。そういった、説明はするようにしております。で、そうですね、WFP 本部の民間連携部門からですね、そのいろいろな国の WFP 協会に対して、まあ、助成金を出して、そういう制度です。あると、理解をしております。他方で、まあ、日本の WFP 協会への助成金に関しましては WFP への日本政府からの拠出金は、まあ、当てられていないと、そういった旨を WFP から報告を受けておるところでございます。いずれにしましてもご指摘ありがとうございます。WFP 協会との連携ということについてはちょっと意を持ちしていきたいなと考えております。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。お待たせいたしましたが、池田先生お願いできますでしょうか。あ、はい、ありがとうございます。ご説明ありがとうございます。ちょっとなんか、まあ、少し大きめの話になってしまうんですが、2ページ目のですね、飢餓の現状ということで、2005年からのですね、推移をお示しいただいているんですけれども、まあ、これに、よりますとですね、2019年までは基本的には下方トレンドということで、非常に改善がこう見込まれたわけですけれども、ここにありますように、2019年については、ロシアのウクライナ侵攻によるというようなことで、かなり悪化をしていると。でこの2005年から2019年までのこの下方トレンドについては、今回 の、 その WFP の活動とかこの辺がですね相当効いているというご認識なのか、それから2019年に以降に関しましてはですね、まあ、ある意味その特殊な事情ということはあるのかもしれませんが、今後についてのそのまあ見通しのようなものですね、ここからどんどんこの要は悪化をしていくのか、あるいはこれも一時的なものである程度回復するという方向性なのか、それによってまあ、さまざまなその予算とかですね、これも変化していくんではないかと思うんですけれども、その辺についてのお考えをぜひお示しいただきたいということが一つです。でもう一つは、レビューシートの中でですね、この長期アウトカムというのは、飢餓をまあ撲滅するということで、まあ、これはその通りだと思うんですけれども、まあ、この中期短期ですね、なかなか設定が難しいということは、理解するもののですね、何かこの辺についてですね、活動をしていく中で、その短期中期のアウトカムについての、お考えといいますか、方向性といいますか、そういうものを何かお考えがあればですね、ぜひ教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。2000年代前半はですね、新興国のこう経済が伸びるですとか、アフリカの経済もそれまでよりは好調だったり等の事情がありまして、まあ、そのような中で、あとまあ紛争のか、状況の改善みたいなことも見られていたと承知しておりまして、そのような中でこう右肩下がりのトレンドが、幸いにこうできていたのではないかと、私は理解しております。ただまあその後、まあ、2000年代の0年代の終わりということになりますと、まあ、リーマンショック、それに伴う経済の悪化、さらにはその後に生じたアラブの春ですとか、シリア難民の発生、その他いろいろなところでの紛争の悪化といった状況がございました。で、さらにはこちらのペーパーにも書かせていただいておりますけど、いろいろなところでの紛争が長期化するという状況もありまして、2010年代はこの下げ止まりの傾向が、若干こう落ち着いてしまったと、下げ止まってしまったというような状況にあった。で、そのような中での、新型コロナ、さらにはそのロシアのウクライナ侵攻による、サプライチェーンの混乱、食料安全保障状況の急速な悪化、物価の上昇、そういったものに伴いまして、ここ2年ぐらいでこうかなりこう右肩上がりに、なっておると。いう状況がございます。これは本当に国際社会がみんなで取り組んでいかなければいけない話でありまして、非常にこうちょっと大きな話になってくるわけでございますけれども、まあ、持続可能な開発目標 SDGs の達成年も、まあ、2030年ということで設定されておりますし、今後、非常にその人道支援のニーズというものも高まっていくんじゃないのかなと思っておるところです。もちろんこのロシア現下の状況が多少落ち着きを見せたとして、そのような中でこうどのようなこの線がこうトレンドを描いていくかというのはこうなかなかちょっと見通しがつかないのでございますけれども、我が国としてはその緊急食料支援のような人道支援と、あとはその開発分野での支援ですね、ODA 全般を通じたような開発支援、
さらにはもちろんその紛争に対する政治的な取り組み、そういったものもフル活用しながら、こう、少しでも世界の安定のために貢献していくというのが、基本的なスタンスではないかなと考えております。また、アウトプット等の話でございますけれども、これもなかなか難しい、悩ましいところがございまして、WFP は、主として食料支援を扱う唯一の国際機関でございまして、まあ、SDGs の目標2ですね、飢餓の撲滅、これを組織としての長期的な目標として掲げておりますので、まあ、行政事業レビューシート上でも、まあ、この2030年までの飢餓人口ゼロを長期目標として、まあ、記載させていただきました。まあ、一方で、その飢餓人口につきましては、先ほども申し上げた通り、WFP としては、どうにもコントロールできない外的要因ですね。紛争、自然災害、新型コロナ、世界、食料価格の高騰、こういったものによって増加している面がありますので、なかなかその WFP のパフォーマンスのみについては、達成されるものではないというところがちょっとございまして、なかなか悩ましいところで、ございます。あと、日本の困惑輸出について申し上げますと、これ特定の活動に紐づいておりませんので、ちょっと非益効果を計測することが難しいと。まあ、そういった状況もありまして、行政レビューシート上のアウトプットに関しましては、日本の輸出に限定した非益効果といいますよりは、その日本政府として支援する WFP の活動全体の主な成果目標と成果を記載するという、このような形にさせていただいているという仕組みになります。ありがとうございます。今の話の続きにもなってしまうんですけど、まあ、特にその令和4年度のイヤーマーク拠出金が、まあ、前年度から比べても、140何億されているということで、まあ、これの評価というのは多分今後、まあ、ここにもまだ書いてないように、今後どうなるかっていうのは、我々も期待するところなんですけれど、まあ、レビューシートの最後の方に、WFP としては高い実施能力を示したものと評価をするという自分が書いてある、きっとそうだなと思うんです。で、また、ただ一方で、本当はアウトカムとなるべき世界の飢餓については、まあ今までも話もあったように、上がっていると。で、これについては WFP のパフォーマンスに起因するものではない。まさにその通りだと思いますが、まあただまあ、外務省としても、拠出額は少なくはないですので、ちょっとこの点、その外部要因、外的要因を除外視して、まあ、変な素人的な言い方だと、これがなければもっと上昇率は上だけれど、ここで抑えられたんだとかですね、そういうなんか実感が湧くようなものがですね、あると、あ、なるほどな、WFP のパフォーマンスっていうのは優れていただったらっていうのは、腑に落ちる感じなんです。まあ、今は期待しませんが、ちょっと今後ですね、そういうものがあると、出てくるとですね、まあ、このレビューにおいても、評価をして間違いはなかったというふうになるかなと思うんですが、まあ、ちょっとその辺は、まあ、今の、ちょっと質問というよりかコメントとして、感じるところです。おそらく、令和5年度以降も、まあ、ちょっと、ウクライナの情勢とか、あと、まあ、コロナがどうかわからないんですけれども、高止まりする可能性も否定はできない。これ、イヤーマークについては。なので、ますますやっぱり、それなりの、なんですかな、評価というものは、具体性が求められるとは思います。以上。ありがとうございます。はい。まさに令和4年度の、補正のものについては、その今後、きちんと、WFP からの報告とかも踏まえて、しかるべく中で評価を行っていくという、こういう形になろうかと存じます。本当に資料を見ていただければ、お分かりの通り、2021年、2022年と、まあ、新型コロナ、さらにはロシアのウクライナ侵略。これはロシアのウクライナ侵略に伴いまして、世界の食料、のサプライチェーンに非常に大きな影響が生じまして、特にそのウクライナ小麦を使っている中東やアフリカの国での食料事情が非常に悪化したということが背景にあるわけですけれども、まあ、そのような中で日本、特に G7 の議長国であるというような状況も踏まえましてですね、かなり多くの額を WFP に拠出したということにあります。ですので、まあ、このトレンドが今後どうなっていくか、先ほども申し上げました通り、なかなか予断はできないわけですけれども、いずれにせよ、きちんとした、なるべくこれがなかりせばというような、指標が出せれば良いなとは
思っております。まあ、あの資料の数字で申し上げますと、まあ、2021年には1億2820万人に対し、まあ食料等を配布する等の支援を行っていると。で、そのような中で飢餓人口は、この2枚目にありますけど、まあ、7億、8億あたりのところまで上がってきているという状況ですので、まあ、この WFP の、あの支援なかりせば、この8億2800万人の飢餓人口が、まあ、さらにさらに大きくなっていたと、まあ、単純に言えばですけれども、まあ、そういう説明になってくるのかなと思っておりますが、まあ、ちょっと今のでは、あの、なかなかインパクトがないのかもしれませんので、あの、もう少し、あの、上手な説明ができないかということは考えていきたいと思います。ありがとうございます。あと、まあ、形成的なことを言えば、その、なかなか政府ですと、外交的な関係とかで手出しのできない国でも国際機関を通じてであれば支援ができるみたいな、そういうところありますよね。そうですね。はい。そういう形成的な説明もできるんじゃないかな。まあ、そうです。はい。まあ、効率的に、はい、実行できる。やっぱりですね、二国間支援と多国間支援をこう組み合わせてですね、まあベストマッチングで支援をしていくということでございますので、そこは引き続ききちんと、はい、説明できるようにしたいと思います。ありがとうございます。よろしくお願いします。それではこの辺で質疑応答のセッションを終わりにしたいと思いますが、最後、質問、コメント等ございますでしょうか。よろしいでしょうか。それでは、今からですね、有識者の先生方におかれましては、コメントの記入を始めていただくようお願いいたします。終わりましたら、事務局の方にメールにて、お送りいただければと思います。それでは今からの先生方にコメント記入いただきますので、その間、インターネットで傍聴されている方におかれましてはしばしお待ちいただくようお願いいたします。はい、青山でございます。コメントの取りまとめが終わりましたので、公表したいと思います。まず総論としては、あの、どなたからも前向きな意見が出ています。拠出を確認する必要性や外交上の重要性については、異論はございません。ますますの WFP への日本の関わりを期待したいという意見がございました。また、日本人職員との関連につきましては、まあ、あの、二つの意見が出ておりまして、まあ、あの、一つは前向きな意見でございまして、法人職員の比率が我が国の拠出比率を上回っていることは、我が国の食料、国際食料問題の高い関心を、目に見える形で示す意味もあり、頼もしく思うという意見がある反面、法人、幹部職員の比率が、少ないということ、意見もございました。まあ、これについては、まあ、検討の価値がある。ところでございます。あと対外発信、知名度向上については、まあ、やはり日本における知名度の低さというのは、まあ、これはまあ周知の事実ではない、さらなる国民の理解に期待したいということで、さらに、まあ、具体的な、方策として、例えばその WFP 日本事務所関連の、あの、同地区にまとまっている事務所について、相互に協力して、修学旅行生を積極的に受け入れる、サンプラリーを開催するなどを行ってもどうだ、どうかという意見がございました。あと、PDCA とその評価に関しまして、2022年度の実績が増加しているが、世界の飢餓人口は増加していると。まあ、WFP のパフォーマンスは評価は、これは評価するところでありますが、まあ、この点もありますので、今後もあの具体的な評価を期待するという点がございます。あと、コアとイヤーマークについて、イヤーマークの拠出の評価については、まあ、成果報告が公開されてないという、事実はございますと。拠出の規模としては、まあ、イヤーマークの方がコアよりも、20倍近いということがあるので、今後について、さらなる透明性を期待するという点がございました。まあ、同じような意見で、WFP の活動の効果については、できる限り納得感のある説明を行っていく必要があるということでございます。
と、まあ、課題としては、これも複数の方からのご意見がありまして、当初予算と補正との関係について、バランスの適正化を図っていただきたいということ。まあ、これは、難しい部分はあるかと思うんですが、まあ、できる限り、まあ、その辺、ね、お願いしたいというところでございます。あと、その他の意見として、農水省が主導して策定した ASEAN プラス3緊急米備蓄という緊急時食料融通のスキームの経験は WFP にも活かせるのではないかという意見がございました。あと、国内の WFP 協会など民間セクターの活動状況の把握にもより一層努める必要があるという意見がございました。以上でございます。青山先生、ありがとうございました。他の先生方から追加のコメント等ございますでしょうか。よろしいでしょうか。それでは、これをもちまして3件目の事業に関する議論を終えたいと思います。どうもありがとうございました。最後に官房長の清水からご挨拶を申し上げます。本日は長時間にあたりましてレビューいただきましてありがとうございました。私の個人的感想を申し上げますと、まず国内広報に関しては、よく言われる通りですね、外交と内政っていうのは切っても切れないということであって、外交政策を実施していく上において、国内の理解、それから、そのためには関心を持っていただくと。こういうことが非常に重要であって、その意味においてですね、内広報は重要かと思います。本日の議論でもいろいろありましたけれども、デジタル化をどう進めていくかなどなど、予算があまり大きいわけではない中でですね、効果的、効率的な国内広報を実施していくというのが課題だと感じました。それから2点目は日系社会との連携ということでしたが、ご承知のようにですね、現在の国際関係、ないしは国際秩序というものが混沌化しているという中において、日本がこの厳しい安全保障状況の中でですね、生き残っていくために仲間づくりを今まで以上に積極的にやっていかなければいけないという中で、中南米との関係というのはフロンティアだと思います。その中でですね、日系社会議論でもありましたけれども、今世代交代が進んでいるということだそうですけれども、そういう中でですね、我々のアセットである日系社会との関係強化というのは非常に重要だろうと感じました。で、そのために質も作ったということでありますけれども、レビューの中でも指摘されていましたけれども、そのためのですね、成果をどう測定していくか、レビューシートの作り方はまだ課題があるんだろうと思いますので、これから改善に取り組んでいきたいというふうに思います。それから3番目が今まさに行われた WFP に関してのものでありますけれども、今、国際社会が直面している問題、として食料問題は非常に大きな問題だと思います。で、世界に責任のある日本としてこの問題に貢献していく必要がありますが、この種の問題について様々な方とお話しするときに、できる限り日本の顔が見える支援、貢献をすべきであると。それは多くの場合ですね、二国間援助の方が顔が見えるんではないか。という声があるんですけれども、そういう中でもですね、国際機関経由のものというのは、これはどうしてもせざるを得ないものがありますので、そういう中で、今日の議論、WFP に関する議論も意義があったと思います。で、一定程度のないし相当額の支援を行っていると、拠出を行っているということでありますので、目に見にくいという声もあることとの関係でもですね、
目標設定や成果をどうお示しできるか、まあ、とりわけイヤーマーク式のプロジェクトについてですね、どうその成果を検証していくかというのが今後の課題だと感じました。また、そういうことを通じてですね、ビジビリティを上げていくというのが重要だと感じた次第であります。まあ、以上、私の個人的感想でございますけれども、これをもちましてですね、令和5年度外務省行政事業レビュー公開プロセスを終了させていただきます。委員の皆様におきましては、貴重な率直なご意見賜りまして、誠にありがとうございました。本日の議論、レビューを今後の予算の要求、それから執行において、できる限り、それを反映させていくべく努めてまいりたいと思います。本日のためにありがとうございました。ありがとうございました。それでは以上をもちまして、令和5年度行政事業レビュー公開プロセスを終了させていただきたいと思います。有識者の先生方におかれましては、長い時間ありがとうございました。ありがとうございました。申し上げたいと思います。ありがとうございます。